ポケモンユナイト2025大忘年会。さてポケモンユナイト公式チャンネルをご覧の皆さん、こんばんは。失礼、こんにちはの人もいるか。こんにちは。本日はポケモンユナイト2025大忘年会ということで、今年1年のユナイトシーンを素敵なゲストの皆さんと一緒に振り返っていきたいと思います。また見逃せない最新アップデートの情報もございますので、ぜひ最後まで一緒に楽しんでいけたらと思います。よろしくお願いします。お待ちかねのスペシャルゲストのご紹介です。まずはポケモンユナイト解説動画でもおなじみ滝島さんです。はい、滝島です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。いや滝島さん、はい、大忘年会ですって。忘年会、なんか急に始まりましたね。大忘年会。本当に僕何も知らない状態に今こすわってるんですけど最新アップデート情報も公開ってめちゃめちゃ楽しみ。僕、台本もらってないんで本当に何も知らない状態で今見てます。手ぶらパーカー男。手ぶらパーカー男なんで、ちょっとこの後のねアップデートはね、はい、全部注目して見ていこうかなと思っております。そしてほぼ同じ状況で来てくださいました。世界大会で優勝経験もある元プロ選手トンジュジュさんです。はい、思いきや実は一般人の坊主枠です。トンジュです。よろしくお願いします。そんなお願いします。2人とも何にビビってらっしゃるんですか。いや怖いでしょこの後の。びっくりするほど謙虚な。いやなんかみんななんか顔見るためにニヤニヤしたこっち見てくるんで今日何されるんだろうな。そうよ。そうなんです。お二人にはですね、今回もいろんな情報をお伝えしますし、2025年振り返ろうということで、コミュニティの中でもプレイヤーとして長年、そしてストリーマーとしても長年、もう見守ってきた人たちですよ。ユナイト市の生き証人としてすごいそんな枠に呼ばれてるんですか、僕たち。そして最後の一人はこちらの方です。自己紹介お願いします。はい、皆さんこんにちは。多分ポケモンユナイトに一番詳しい男、多分ね北田です。皆さんお久しぶりです。すごい。いや長かった。長かった。一番のおじさんですよね。申し訳ない本当に。聞きました今の挨拶。来たー。うわ嬉しい。本当にユナイト一番詳しい人ですよ。そうですよ。僕から見ても。多分ね北田って検索したらジュラルドンとか、ジュラルドン、ギルガルドとかね。ね、そのあたりの最速攻略上がってます。その当時のことトンさん見てました？いやもちろん楽しみにさせていただきましたよ本当に。本当か？もうこんなに生で見れるってね。いやそうですよ。いや嬉しいです。いや嬉しい。そうですね。今日はもう開発の方からいろんな情報を仕入れてきました。いろいろもうなるほど。もういろんなことを教えてくださるってことですか？そうね、あんなことやもこんなこれもうびっくりしても終わっちゃうかもしれない。何終わっちゃうって？どういうことですか？終わっちゃうってどうなっちゃうの？俺たちは。滝島さんやばい。俺やばい。消えるかもしれない。少し長い時間ではありますがお付き合いよろしくお願いします。そしてここで今回の動画と連動したプレゼントキャンペーンのお知らせをまずさせてください。ご覧いただいている動画の中で発表されるキーワードで完成するハッシュタグをつけて X に投稿していただくと、ご応募いただいた方の中から抽選で25名様にゲーム内アイテムメガ進化のライセンスアートをプレゼントいたします。そうなんですよ。嬉しい。そうなんです。25名様にはライセンスアートプレゼントいたします。でまずライセンスアートとはという説明をさせてください。ユナイトライセンスの見た目を変えられるアイテムです。今回はなんとメガ進化実装記念のキービジュアルになっていた4匹分のライセンスアートをセットでプレゼントします。何これ？これは反応していいやつですか？待ってということでプレゼント応募ハッシュタグはこちら。ハッシュタグポケユナ○○○○。はい。今回ね4文字分空欄になってます。一体この丸には何が入るんでしょうかというところで、早速最初の1文字は多分ね北田さん発表お願いします。はい、一文字目は大で。大丈夫ですか？大丈夫。記号とかもあり得るからね。確かにね。そうですよ。これあるあるなんですけど、こういうキャンペーンやった時大体すぐ当てようとされるんですけれども、我々もねそう簡単に当てられてたまるかと思ってますんで、最後の一文字までぜひ見届けていただけたらなと思います。はい。で動画内でねそれぞれから一文字ずつ発表しますので、それもぜひお見逃しなく。
まずは早速皆さんが一番気になっているだろうバトルに関するアップデートについてご紹介していきます。参りましょう。アップデートの内容はこちらです。メガギャラドスメガリザードンワイ登場。やったかっこいい。ーすごいいいよ。いやすごくない？メガリザードン Y 来る。そうなんですよ。おーまだメガギャラドス。これ当てれた人いるんですかね。これは難しいです。メガギャラドスか。正直ちょっと予想と全然違ってて、父さん何？やっぱり ZS 流れなんか海流とか来たりすんのかなみたいな。ねそして続いてです。バトル面でははい。テイヤ総空遺跡に海王が登場。海王があらあらあらあれ。いやいやいや、つい最近グラウドン出たばっかですよ。海王が出てくるんですか？でどんな形で出てくるんでしょどうね。ういうこと？いやすごくない？だって海王が泳げそうな場所は今のところないですから。ちょっと中央がね、うん水色っぽくなってたりな。あなるほど。北田さんが喋りたそう。喋りた何も言えない。詳細情報を話したいっていやいう。大丈夫です。ここ尺いっぱい持そうって。お待たせしてすみませんね。ちゃんとね北田コーナーもあるんですよ。後で喋ります。俺俺らたちが取っちゃってますよ。ちょっとね。いやちょっとこれでもこれ反応で入れるのはちょっと難しいですよ。さすがに本当にそうなんですよね。ということでさらにあります。さらにはい。ランクマッチシステムアップデートを行います。はい。ちょっとこれ怖いな。ランクマッチシステムおっと変わるんですか？そうなんですよ。そして今回プレイヤーの皆さんへの影響が特に大きいかと思われるのがはい。経験値システムの変更、お持ち物学習装置の調整。調整なるほど。以上2点でございます。経験値システムっていうのがあんまりピンときてないです。だって今までやっぱ野生のポケモン倒して、こう経験値を得る。はいでそのままレベルアップしていく。はい。ここが変わるってことですか？経験値システムってよくわからないです今。トンさんどうですか？いやなんかいつも肌身離さず持っていたものといえ確かば、にねやっぱり学習装置。うまあやっぱりいつも普段遊んでると誰かがきっと持っていてくれるだろうっていう、はいまあやっぱり信頼と安心のアイテムだったんで、そうですねそこにやっぱ手を加えるっていうのはちそうょっとドキドキしますね。かなり思い切りましたよね。学習装置って本当にそやっぱり今まであんまり増えてこなかったものじゃないですか。はいまあそこを試行錯誤するんだっていう。少しでも楽しみにしていただけたらなと思いますので、ここからは、はい。はい。お待たせしました。詳しい内容について多分ポケモンユナイトに一番詳しい男、多分で北野ターン教えてください。来ました。教えてくださいよ。ということで北野さんよろしくお願いします。はい、じゃあそれでは1枚目、メガ進化の方からいきましょう。お願いします。きたはい。結構近い。はい、改めまして、12月5日にメガギャラドスが、そして12月19日メガリザードン Y がポケモンユナイトに参戦します。おめでとう。マジか。確かにめちゃめちゃ近いな。直近っすね。すぐ。もうしかも年内のなんか前半なんだ。ね大丈夫ですか？ペース早すぎません？いやもうそうですよ。ダダリン出してシャワーズ出してお祭りですよね。お祭り。お祭りですよ。お祭りですね忘年会ですからね。開発の方休み取ってますか？はははですね。スライドにはもう特別に先出しの画像2枚ほどおお。はい出るんですけど、見えますね。大でかくね。メガリザード前のこれ大文字どうなってんのこれ。どうなってるんですかねこれ。でかっ。これ大文字の大だったんですか？さっきのは。大文字。ちょっと待って待って。多分で北田タイムだから。大丈夫です。ちょっとここであんまりねもう言えることはないんで、もうこれを見ていろいろちょっとこうじゃあちょっと話していただければと。メガギャラドスもなんかこう地上に出て何かをしているんですよね。なんか範囲広くないっす。そう。何かがこれは何なんだ。私が相手に何かをしようとしてる。僕の知らない飛龍上雲をしているように見えますね。何かが出てます。もう飛龍上雲のとこからってことですか？もう可能性はありますよね。メガ進化するとやっぱタイプ変わるんで、そこをなんそうですか含めての変化がもしかしたら悪タイプが入りますからね。そうそう、悪タイプならではのまあかなり凶暴なおお。性能が追加されていると。これは楽しみだ。はい、じゃあ続きましてはい、はい、マップアップデートです。ああ。これが一番やっぱ気になりますよ。すげえ。いや今回はそうですね、うんテイヤ総空遺跡少しだけアップデートしまして、今回見た目もかなり海っぽくなっております。そうですね。確かに確かに。まあ外観はこれではい。まあ
マップ細かなところいくつか手を入れております。おあれ草むらがかなり増えました？うんああ確かにね、そのグラードンマップよりめちゃめちゃ増えてますね。本当ですね、はい、そういうこんな感じでまあいろいろ画像をスクショを載せているんですけど、はいまあなんか気になるところあれば全然。確かに草むらがまあ増えたっていうところと、確かに木の実がなんか違う、いつもと違うところに置いてありますね。本当だ。では木の実の色が変わったっていうか色が種類が違いませんか？そうですよね、本来カムラの実、足が速くなる実だったんですけど、はい、そこにお盆の実ですか、あれは。そうですね。そうですね。置いてありますね今回はお盆の実を置いてますし、個数も増えてます。個数も増えてる。うわ難しい。結構集団戦起こりうる場所で、そうですよね。体力回復がパンってうんできちゃったりもしちゃったりなんかしちゃったりしてみたいな。なんかコメント浅いな。いやでもそうですよね。気になるわ。かなり影響しますよね。いやあとね、このレジアイスの近く、なんか下側にも本当だすごい大きな草むらありますよ。本当ですね。あれ何ですか？いやねえ、なんですかね。何ですか？いやいや、いろんなところに置いてね、やっぱ潜んで、はい。まあ横取りするなんて動きもあって、でもあの位置に隠れられるのどうですかお二人。いやだからそのね、遠距離型とかすごいアタック型とか、うんあそこに隠れながら戦えたりもできますし、はいまあ、あとはねスピード型なんかもああいう草むらに潜んで、まあ、一気に相手に仕掛けるみたいな動きもできるから、草むら増えるとね、そういったポケモンたち活躍しやすいんじゃないかなと思いますよね。いやトンさん、滝島さんが全部コメント吸収してちゃったありますけれども、トンさん3枚のスライドを見て気になるところとか、こんな影響出そうだなとかあったら。いっぱい悪いことできそうですね。ちゃんとプレイヤー目線、世界王者ですね。戦術としてね。これなんとなく感じて、どんな戦術試してみたいなとか浮かびます？まあやっぱり普段やっぱあそこにいるっていうのはありえないわけじゃないですか。草むらが登場したことによってあそこに5枚隠れてるなんていう世界ももしかしたら見れるかもしれないっていう。確かに。まあ今までになかったユナイトバトルがこれから期待できるんじゃないかなっていう、そういう楽しみがありますね。あれ触れてないとこありましたわ。はい、何ですか？中央エリアのポケモン、野生のポケモンの配置変わってませんこれ？おっとそうですね、今回、配置が変わって、はい。いわゆるレック・ザ・ピットに入るまでのスペースがかなり大きくなってます。おお、そうなんですねこれ。地形もちょっと変わったんですね。そうですね。トンさん、何か予想しました？大丈夫ですか？あ、大丈夫です。誰が喋ってるのか。あそこの草むらといえばトン GG でしょ。そうよレジェンドピット前の草むらといえばトン GG がね、もう。まあ今までと違った集団戦の形だったりとか、まあ集団戦の入り方だったりとかも広がる可能性がすごく高いですね。まあ自由度が高いと。はい、そして大事なところですね。はいマップの変更とともに、試合残り時間2分で海王ガが登場します。でもちろん海王が KO した時の効果も変わっております。1つ目が、ゴール速度がアップして持続的に自分の HP が回復していく効果を獲得します。なるほど。回復です。回復か。グラドン攻撃側でしたからね。そうですよね。こちらのグラードンはゴール速度アップと、はい、攻撃力のアップ大幅にですよね。で、2つ目は、KO したチームの相手ゴールエリアから回復とシールド効果が90秒間なくなります。わあ、なるほど。なるほど。引いても意味をなさなくなる。そういうことですよね。はい回。復シールド効果削除。まあ防衛側はゴールにとどまっててもあまり意味がないので、まあいろんな増えた草むらだったり、広くなったマップとかを使ってマップが広くでいろんなところで攻防だったり読み合いとかで防衛側って特に勝ち局面とかは攻めあぐねたりもしてましたけど、負けてる側はゴールのねやっぱシールドと回復がなくなるっていうことによって、向こうだけ一方的に回復してしまう状況が生まれてしまうっていうところが、どういうふうにその差を埋めていくのかっていうのが、個人的にはすごく気になるポイントですよね。しっかりと応戦するような形で戦っていくのか、それとも相手をせずにゴールを抜ける選択肢をするのかっていうシビアな判断がすごく求められていくんだろうなと僕は思います。トンさんだったらどうします？やっぱり待ち伏せして回復しきられる前に一方的に倒してしまおうだったりとか、この海王ガのバフっていうのは KO することによって奪えるんですか？はい、今回はグラウンドとしてで奪えます。これがやっぱり非常に大事なポイントになってくるんじゃないかなっていう。海王ガを取った側って、ずっとこの回復効果ついてるわけじゃないですか。それを倒すのって
結構、継続的なダメージを出してるアタック型とかが必要になってくると思うんですよ。はいはいってなると、今までその活躍がちょっと難しかったポケモンたちも活躍しやすくなるんじゃないかなっていうはあ、のはちょっと予想できますよね。これだけやっぱ戦術広がりますね、北田さん。僕らのトークだけでも。もうね、大会楽しみです。皆さんいろいろ会話楽しんでください。ありがとうございます。ありがとうございます。さあ続いてです。目次ではありましたが、北田さん、ランクマッチシステムのアップデート。何はい、今回も12月からランクマッチのシステムが変わります。おお、結構ここまでで一番大きいんじゃないですか。何ですかこれは。これ夢か？いやこれ夢？マスターランクの上にレジェンドランクが追加されます。レジェンドランク？どうなっちゃうんですか？どうそう確かにもうわかんないですよ。ちょっと教えてくださいこれ。もう多分今までの、マスターランクよりもさらに上、もう到達するには相当の実力が必要なレジェンドランク。どれぐらい大変なんですか？僕は無理かなしれない。あれ？いや一番詳しい男でしょ。まあそれぐらいね。それぐらい難しい。本当にもう選手だったりがもういけるような相当大変なところになってると聞いてます。うわ、それはちょっと楽しみだな。すごい。僕は分けることによって強いプレイヤーたちに対してこうなんだろう、ルール的にも適用しやすくなったりするものなんですか？まあそうですね。本当にちゃんと上位像は上位たちでこれだけでもマッチングして戦ってもらいたいっていう思いがあり、今回ランクを一つ増やしました。思いが多分画面で見てる人今泣いてますよ。いや涙なしでは見られない。それどうですか、この思いをまず聞いて。いやこれはいろんな意味で伝説っすね。本当にレジェンド。もう本当にここにやっぱ手を入れるっていうのはもうあんまり考えてこなかったというか、もうそういうことはきっとないんだろうなって思いながら今までやっぱりユナイトをやってきたので、僕も本当に驚いてますし、みんなもすごい喜ぶだろうし、これから本当に楽しみですね。全部言ってくれますね。すごいよ。ありがたい話ですよね。教えてもらって助かる。ありがとうございます。でいくつかの他のいきます。もっと詳しく教えてもらえるんですか？今までランクはですね、勝ったらなんか資格みたいなやつをもらえて、負けたら失うみたいになってたんですけど、これからはゲージレートで進行するようになります。レートシステム。そう、モンスターボール級からずっとレートシステムで進んでいくってことですか？進んでいきます。変わるわ。あのポイントじゃなくてもう数字になっていく。数字になります。はあ、なるほど。勝ったら何点、負けたら何点で、さらにですね、自分のゲーム中の活躍度に応じてレートが加算されるようになります。うわ、何それ。バレる。活躍だ。はい、確かに、どういう視点からその活躍してるかどうかっていうのは確かに活躍度合いの測り方までは聞いてきました。それは聞いてないんです。聞いてない。例えばチーム内で一番 KO したよとかするとレートに少しプラス。いっぱい回復したよとか。優しい。嬉しいね。回復評価してくれる世界。もちろんちゃんと評価してくれるんだ。ゲーム内のいろいろな動きに対していろんなボーナスがつくんで、もう最後まで諦めずに真面目にプレイしましょうと。これもちょっと変わりそうだよね。って言ってたってことです。声出したは加算されないかなと。めちゃめちゃ声出してますからね、いつもね。やっぱり言ってくださいましたけど、北田さん、思いの表れみたいなところありますか？もうそうですね、プレイヤーの皆様にも最後までもう楽しんでいただきたい、もうそれだけって聞いてます。ありがとうございます。まだでもあるんじゃないですか、これ。マッチングロジックとか。そうですね。はい、今回のシステムに合わせてマッチングロジックも調整を加えております。はい。どんな感じなんですか？
ッチングロジック。知ってますか？それ細かく言えるもんなんですか？ちょっと詳しくは聞けてないああ、それ足りなかった。ここもわかんないですよね。ここまででもだいぶ、はい問い詰めてくれてるから設楽さんもめちゃめちゃ聞いてきてくれてるんですけめっどね。ちゃ聞いたんだろうなっていうのが伝わってきますから北田さんの続報にも、はいご注目いただけたらなと思います。ということでランクマッチシステムのアップデート情報でした。大きな拍手を。嬉しい。さあそして最後ですかね。12月の、中旬ですね、はい。中旬から経験値システムを変更が入ります。おー、なんだ。複数匹で、KO すると、うん経験値の総量が多くなりますと。そして誰が KO しても経験値が等分されるようになりますと。なるほど、だから学習装置が関わってくるんだ。はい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 。あはい、なるほどね。これ今のシステムうんの話をするんですけど、うん今はですね、KO したポケモンがうん経験値の 70%、うん残りのポケモンで 30% を等分するような仕組みになっております。はい。はい、これが、そうですね。はい、うん130% を全員で等分するようになりますと。おー、なるほど。いやこれ嬉しいな。ありがていやめちゃめちゃ嬉しいですよこれ。だって今までやっぱりこう最初のホルビー一つでも、どっちが取っていいのかっていうのが、いまいち分かってこなかった。そのやっぱ動画とかで勉強しないと分からなかったところが当分であれば全然気にせずにお互いホルビー取って進行できますからね。いややっぱり総ランクだったりとか、チームでゲームをしていく中で、学習装置の存在があるかないかで明確にゲーム性がちょっと変わってくる部分があったんですよ、今まで。そこを手加えるっていうのはやっぱりみんなにとってもすごく影響のある変更だと思うんで、ちょっと今怖いっす。怖い。そうですね。戦術的に大きく変わってくる。小さい波紋から大きな影響が出てきそうではありますよね。でこれに伴って、うん学習装置の効果に調整を入ります。おお。はい、もうチームメイトが獲得する経験値が多くなるという効果が削除されます。なるほど。これは大きいですね。なるほど。絶対に持たなきゃいけないっていう責務がもうなくなります。そうですね。上ルート下ルートに学習装置一匹ずつ必要だよっていうのがこれなくなるっていうことですよね。そうです。はい、なくなります。なので自分だけに効果があって、持っても持たなくてもいいよという効果の持ち物になります。サポート型とか、あんまり野生のポケモンを倒さないポケモンたちは持ってもいいよっていうぐらいな効果になりますよね。そうですね。持ち物の幅がシンプルに広がるってなるとサポートディフェンスタイプ、これまで持っていたポケモンたちの戦い方がまた変わってきそうですかね。そうですね。あと立場逆転してサポート型がレベル15になってアタッカーがレベル13みたいな可能性もねあるよね。私をサポートしなさいよみたいな立場になる可能性もあるですね。確かにそうですよね。さあ北さん、ここまでたくさん語ってきましたけれども、ユーザーの皆さんにねどんなこと楽しんでいただきたいなみたいなのとかありますか、北田さんから。はい、今回いろいろな変更が入ったことで、正直何が起こるかはわからないと思います。でこれは運営もいろいろなユーザーの声聞きながら一緒にゲームを盛り上げていきたいと、そういう一心でありますと。ありがとうございます。国会みたいになりましたね。いやいやいや、ありがたい。一緒にって言ってくださるだけでもね。でも一緒になると思います。ありがとうございます。全然違うと思います。ということで、はい多分ね北のタイムでした。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。続いては2025年のユナイトを振り返ろう。イエーイ。もう散々振り返った気もしますけれども、改めてですよ。振り返っていこうと。いやもういろんなことありすぎて、これも今年だったのみたいなことありますから、ゆっくり振り返っていきたいと思います。この番組だけではね語りきれないことが山盛りですので、ぎゅっと詰め込んで皆さんと一緒に盛り上がっていきたいと思います。この皆さんと一緒にはここの4人だけじゃなくてコメント欄の皆さんもです。まず今年1年一番印象に残っていることは何ですかっていうのをコメントしながら聞いててください。さあということでまずこちらをご覧ください。今年2025年にポケモンユナイトに関連する出来事をまとめました。
ざっと読み上げますね、はい1月ガラルゲロップと参戦、バランス調整ユニゾンストライクがありました。2月バランス調整アサルトブレイク、3月スイ君が参戦、そして PUACL2025 ファイナルズ新宿で開催、4月アローラライチュウ参戦、バランス調整進化の息吹、6月マホイップ参戦、フェアリーフェスティバル開催、バランス調整フルフォースバースト、7月4周年でラティオス参戦、バランス調整 U インパクト、8月4周年ラティアス参戦、WCS2025 も8月でした。ペルーユナイト優勝、マルマインバレーボールが実装、9月グラードンがテイヤ即位席に登場、エンペルとパーモット、メガルカリオが参戦、バランス調整蒼天新名、で10月メガリザド X が参戦、バランス調整守り手の覚醒、11月ダダリンシャワーズが参戦、 PUACL2026 日本リーグ開始、12月メガギャラドスメガリザードン Y が参戦、海洋画がテイヤ即位席に登場と。はあこれね一気に読み上げるとすごい尺取ったなって思いますんで改めてこの一覧ご覧になって滝島さん、はい。どうでしょう、インパクトいやが強かっーやったぱりイン思い出あります？パクト強かったで話すと、アサルトブレイクになるんですよね。いやいやほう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 はい、やっぱりアサルトブレイクは、ええ本当に環境に大きな変化をもたらしていったはいものでもありましたからね。その他でありますか？売れられるのが。アジアチャンピオンズリーグとか、はい WCS とか、そうですね、うんやっぱり PUACL2025 ファイナルが新宿で行われたということで、あの三角広場で行われた大会はね、今もね忘れられないですね。昨日のことみたいですけど3月なんですね。本当にたくさんの方に来ていただいて、もうみんなで一緒に応援をして、うんでインソムニアが優勝するところをね我々一緒に見届けられたっていうのはね、本当に昨日のことのように思い出せますね。衝撃じゃなかったですか？パンパンにいやすごいよね。メインフロアというかが埋まって、で通路にずわってポケモンユナイトのオフラインこんなに人たくさん来てくれるんだなっていう喜びね。あれ千田さん見ました？見てました？もう現地で現地あれいたんですか？いたんですか？やっぱ誰よりも詳しい男ですからそうですね。見に行かないとダメですよね。それは。どうでした？人の量。いやもうオフラインの熱気がねすごくて、やっぱ流れってあるんだな、あの日はもうそのチームの流れなんだなっていうのが本当にすごくこうビシビシ伝わってきてて、現地でしか感じられない空気がそのチームを覆う空気みたいなのありますよね。それはもうその空気を味方に世界一まで行ったコンさん。そうですね、あの大会が僕にとっては最後の、はい大会だったので、そうですね。フェンネルね。そうか、ACL ファイナルでしたけど、選手としての立場でやっぱりファンの皆さんと触れ合える最後の機会だったんでね、あれはもうずっと忘れられない光景ですね。そのトンさん、はい、今3月の ACL ファイナル話しましたけれども、1年の年表を振り返ってみて思い出深いシーンありますか？やっぱりグラードンマップの変更、直近ね、2年間ぐらいずっとテイヤ総空遺跡のレックーザで、はいプレーしていたので、まさかこのタイミングでっていう、もう誰も予想しなかったと思うんですけど、いやーちょっとびっくりしましたよね。競技シーンもそれに応じてしっかりとグラードンマップへと、適応できているのかっていう、そういった新たなポイントの注目点っていうか、注目していきたいですよね。確かに選手目線と、そして引退という形をとって、ここから大会シーンを応援する側として、グラードンに変更みたいな、マップの変更っていうのはどんな気持ちで見てるんですか？いやー別ゲーじゃねみたいな。いやでもシンプルで素直な感想だと思いますよ。やっぱりレックーザとグラードン大きくやっぱ効果が変化してるので、やっぱりグラードン取っただけじゃ終わらない、最後まで油断できない、ゲーム展開、ここにやっぱり胸を熱くさせるものがありますよね。さあということで1年振り返りましたが、皆さんにとっての思い出どんなものになったでしょうか。さあ続いてです。ここでゲーム内アイテムメガ進化のライセンスアートが当たるキャンペーン、プレゼント応募ハッシュタグ2文字目、まだ2文字目かお滝島さん、お願いします。今回の漢字は棒です。棒、忘れるの漢字ですね。一文字目が一文字目は大。
大うん大棒大棒剣やっぱ大丈夫です。大丈夫のせいはなくなりましたここで確かに、一旦これ聞かせてね大丈夫びっくりの可能性ありますか最後の一文字がね、大棒だよ棒これまだわかんないでしょこれははいさあということで引き続き最後までご視聴ください。あと2文字です、はいそしてアップデートが入るとなんでこのポケモンが弱くなったの、どうしてこの技はこんなに強くなったのって一つ一つ愛してるからこそ感じる方も多いと思います。続いてのコーナーは今後のバトル環境について根掘り葉掘り聞いていきたいと思います。題して、はいバトル環境の振り返り&年末環境大予想。何ですかこれはこれは結構いいんですか、聞かせていただいてというぐらいですけど、北田さんお願いします。はい、11月の、最近アップデートが入ったんですけど、はいバトル環境を振り返りながら次の、12月のバランス調整について、はい先で出していこうと思います。やったーありがとうございますありがとうございます。はい、じゃあまず早速ですね、はい初めて見せるんですけど、はい11月のバランス調整の後、はいこういう環境になってます。おーこれは何ですかこれははい11月ですね。はい直近のランクマッチのはい全部のポケモンの勝率です。すごいそんなものをこれ見せてくれちゃっていいんですか嬉しいはい、はいこの表はですね、はいエキスパートと、ラマスターランクのプレイヤーが対象になっていますと。もちろんその技ルートごとの勝率って変わってくるんですけど、うん今回は一つにまとめて勝率を出していますと。へやっぱこう、初めてこの数字を出すので、いやそうなんですよねか意外だなと思うところ結構あると思うんですけど、はい何か竹島さん気になるところがありますか？やっぱりこの1番がラティアスっていうのがね結構気になっていて、今までこのラティアスって、結構自分の中でもこうサポート型とはいえちょっと使いづらいちょっと難しいなって思うポケモンだったんですよ、でも最近こうアップデートが来てまだ強くなったんですけど、こんなに勝率に影響してるんだなっていうのを初めて知ったんで、これはなんかすごいびっくりしましたね。この資料がそもそも公開されるって、そうですよね。俺今日帰れっかなちゃんとそういうことびっくりしました知ってしまったからには、あとやっぱ気になるところとしては、はいはいリーフィアとかゾロワークですよ。いやそうここって大会めちゃめちゃ強いんですよ。もういつも強いプレイヤーたちが暴れてるポケモンなのにこう勝率見たら下から3番4番そうですよね。ここまで低い数字なんですね。そうなんですね、うんもうやっぱ使う人によってうん勝率が大きく変わるポケモンっていうのは、いくつかいますと。なるほどね修正するの難しそうですね。いや確かにね、これ見るとそうだな。確かにトンさんいかがですか。あーでもやっぱりメガ進化強いっすね。メガリザード X まだ強いですね。スピード型結構上の方にいるのかなと思いきや、実は全体的に落ち着いているという。ああ確かにあとはそうですね、大会ではあんまり見ないんですけど、実はランクマッチでめちゃくちゃ勝ってるポケモンいたりするんですよね。あ、プクリンとか。そう7位ですよ。51.9%。こんな高いんですね、プクリン。ねでもジュラルドンとかもそうですけど、ジュラルドン10位10位ですよ。はあへへえ逆にやっぱミュウツー Y は結構その直近の大会でもね、はい見られてたポケモンではあるんですけど、最下位ここまで 42% っていうのは結構 42? 低すぎこれちょっとこれ手いいやつかまずいんじゃないですか42は。 42% なんですね。大丈夫です。次、はい次のページでちゃんと盛り返します。盛り返すんで大丈夫。いやでもいいんです。もうそれが率直もうそうなはいコメントおそらくもうこれ見てる皆さんもねうんなんとなくうっすら思うことですから、はいそうそれを踏まえてきたらさはいはいじゃあこれを踏まえてですね、はいはい。運営はどういうことを考えているかなんですけど、はい、聞いてきました。結論、うんポケモンの出場率がうん変わって、バトルの環境が変化すればいいなっていうのが最終目標ですと。そうですねなるほどね。ノーモアいつまでこのポケモンがいるんだ。おいやもうー結構すごい強気だ。いや竹島さんの配信でもずっと聞いてますもん。
僕がいつも叫んでるやつです叫んで、か。これさ僕じゃない滝島さんのセリフでこれ代弁してくれてる。滝島さんが言ってるからだ。そうなんですよ。あまあやっぱりそうですね。もうずっと同じポケモンがいると、こういつかはまあ秋が来てしまうなんてこともやっぱありますけど、でもそういう意味だと最近の直近だとミミッキュが出てきたりとか、そういったポケモンの変化はあって面白いなって思いますよね。なのでまあ情報調整するためにはまあどういうポケモンがいいんだろうと。例えばまあ勝率が低かったり、まあ使用率が低かったりと、あとは前回のバランス調整からまあすごい期間が空いちゃってるよねみたいな。あとはちょっとポケモンにそのいいことがあったりするとお祝いとして情報調整を入れております。優しい。そうですよね。EV のフェスティバルとか、そういったところでもいいことがあるといいですね。なるほどね。まあ一方でまあ下方調整の候補に対しては、まあ勝率が高いのはもちろん、まあ使用率がまあ高すぎるっていうのもやっぱり影響があるなと思ってます。なるほど。あとはまあランクマッチだけじゃなくて、まあ大会での使用率ですね。まあそこが高いっていうのも一つ考慮に入れています。あとはバトル体験のまあ影響ですね。例えばまあこう強くはないんだけどさすがに理不尽だろうとか、イライラするなこれみたいなところは、まあ積極的に調整しようと。こうしてみるとめちゃくちゃ考えてること多くないですか。いろんなこと考えられてますよね。そうっぽいですよね。なるほどね。伝わりましたけど。いや僕らもやっぱプレイしてる側何も考えずこうしてくれああしてくれってすごいわがまま言いますけど、まあいざこうして見てみると、あちょっと考えてること多いなって思いましたね。今回まあ直近アップデートあった時もリーフィアがねこう情報修正あったんですけど、やっぱリーフィアってこう我々から見たらこう大会で暴れてるからまた情報修正するんだっていう気持ちだったんですけど、まあいざ勝率の表を見たらねちゃんと低かったので、まあその納得性がありましたよね、情報修正も。だからその調整にこういう意図を持ってるんですよっていうところをまずは受け取っていただきつつっていうところですね。でさらに引き続きその声みたいなところはお互い出し合ってというところですので、皆さんの体験とか楽しんでてどう感じるよみたいなところはもちろんお待ちしておりますということですね。さらに聞いてきてくださったそうですね、北さん。はい、これらを踏まえまして12月にバランス調査されるポケモンはこれだ。なるほど。きた。はい、ミュウツー X ミュウツー Y。きた。はい。はい。納得。納得だ。さっきの勝率見てからのこんな情報修正でしたもんね。よかった。一番大きいのは、まあミュウツー XY ともに、まあ KO されてもメガゲージがリセットされないようになります。これは強いね。ダダリン、グレイシアも。そうですね。ダダリンはまあ使い勝手があまり良くなさそうだった技を使い勝手が良くなるように調整してます。いいんですか、アンカーショット。でかくなってますよ。誰も当てられない。当てられない。当てられないか。当てられないらしい。統計で出てますから。統計出ている。どうやら当てられないらしい。でまあグレイシアも全体的にまあ勝率が高くなるように調整してます。いやー、つららばりとかもダメージめっちゃ上がってますね。グレイシア、つららばりすごいですね。1年ぶりのアップデートです。ですよね。これちょっと悪さしそうな匂いが。大丈夫ですか、北田さん。そうですよね。グレイシア聞いてきただけだから。そう僕にねクレームは受け付けてない。聞いてきたんですよっていう話。やっぱグレイシアこう強化されるとね、大会とかでもめっちゃ活躍するもんね。そう。まあだからこそグレイシアから味方を守るポケモンの活躍の場がね、確かに光ったりとかしますからね。2つ目、まあギャラドスハッサムホーバンギラス。おお。俺も嬉しいな。バンギラスは滝島さん嬉しいんじゃない？バンギラス僕めっちゃくちゃ好きで、今でもずっと使ってるんですけど、確かにいつかバンギラスになりたいって言ってそうなんですよ。もうそれがでっかくなりたいっていう気持ちで大きくなっていったんですけど、これ相当強化されてくれてません？しかも悪の波動と原子の力って今までのバンギラスの中でも相当ちょっとマイナーというか、あまり使われてない方の技だったんで、そっちのパワーアップの仕方がすごいですよこれ。すごい。シールド量 20% アップとか。ダメージも 35% 上昇ですか。数値がでかい。大きいね。まあバンギラスやっぱ進化するのは難しいですから。これはもうこれぐらい大きくしてください。ギャラドスハッサムホーも見まして。ハッサムが強化攻撃がストライクの時に移動速度上昇量が 40% から 50% が3回まであります。
でハッサムが防御上昇お量が 40% から 50%。おこれもすごいな。3回まで上上がるということです。ギャラドスは竜の息吹が命中後の通常攻撃ダメージが 15% 上昇しています。強いめちゃめね。ちゃ強い。そして滝登りがダメージ量自体が 10% 上昇してます。うんなるほど。で3回目命中時、命中後のシールド量も 30% 上昇。これは出てきますわ。これメガギャラドス大丈夫ですか元のギャラドスと同じぐらいこれま上げてくれたてる。荒れちゃいますよこれ。上げちゃう。いやでも見てください、さっきの勝率見てください。勝率的にギャラドスどこにいると思ってます？そうですね、そうですね。確かにこう一旦ここまで聞いてそのポケモンがどこにいるかそうだね。 47%、75位です。確かに。これ上げなきゃいけないですわ。これ上げなきゃいけないはい。全部こう一番右側の欄の子たちじゃないですか。そうだね。確かにね。新しいポケモンにこう全ポケモンに活躍の場をみたいなとうん。ころになってきますね。続きまして、はい。校調整いきます。はいはい、はい。おお、なるほど。はい、ラティアス、スイ君、ダークライ、アローラライチュウ、ピクシー、マンムーです。おお、まあここら辺さっきも触れましたけどやっぱ上側勝率の上側にいたポケモンたちですね。左側でしたね。はい。ラティアスなんか1位でしたけども、あ結構な弱体化。いやでも個人的にすごく嬉しいのがやっぱりマンム。ーはい。なんかこの並びにいるんでマンムちょっと弱体化されちゃうのかなって思ったんですけど、まあ、実際中見てみると強化で耐久力が 5% も上がるってあ、本当だ。いやすごく嬉しくないですか？もともと耐久めちゃめちゃ高いポケモンですからね、うんその特性とかも含めると。でも直されてる。そうです。地震なんかは妨害時間減ってますからね。減ってる。なんで？ますよ。なんでそれ全部さっきの勝率見てください。なんでですさっきの勝率見てください。俺これ許せないっすよ俺。マンムー見て、マンム50%あるよ。16位。いや16これ見せられたらもう納得するしか81分の16ですからね。納得するしかねえ。まあでも強化もしてくれてますからね。はい。いや 5% 強化ありがとうございます。ありがとうございます。まあやっぱりランクマッチでもこう対処が難しいなって思うポケモンが、まあ軒並みこう下方修正されてる印象はありますよね。確かにね。ということで、はいここまでまとめと環境予想とさせていただきました。環境結構変わりますけれども、まあこういう意図があるんだよというところも含めて楽しんでいただけたらと思います。ありがとうございます。北田さんたくさん聞いてくださりありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。さあということで続いて3文字目、ゲーム内アイテムメガ進化のライセンスアートが当たるキャンペーンです。これはトンさんからお願いします。はい。3つ目のキーワードは年です。年かおー大大忘忘年年。知らん言葉だな。大忘年。大忘年。大忘年か。なんだろうな、もう続くことは分かんないですけどね。ねまあもう本当に最後まで見ないと全然分かんないんで、そうですよそれ最後まで見ていただくしかないですね。これはいいですか。大の大人がこんな簡単な問題にすると思いますかって話です。逆に確かにな。そうですよそれ。はそうだ。最後の1文字で大きく変えてくる可能性ありますからね。ぜひ最後までご覧いただけたらと思います。今シーズンの大会情報のお知らせ。現在ポケモンユナイトアジアチャンピオンズリーグ2026ジャパンリーグ、通称 PUACL2026 日本リーグ開催中です。 PUACL2026 日本リーグは PUACL2026 ファイナルズへの出場権をかけて日本の上位4チームを決めるリーグ戦となっております。全12チームが参加していて、まずはグループステージを戦い、その後プレーオフを経て日本代表となり4枠を争う、まさに日本リーグの頂上決戦となっております。参加チームを改めてさらっていきます。アクシズウェーブ、デトネーションフォーカスミー、フェンネル、ゼータディビジョンなどなどご覧の12チームになっております。大きくなっていきますね。大会シーンもね。そうですよね。前回8チームから、さらに広がって12チームですからね。1.5 倍ですよ。めちゃめちゃ変わっていきますよね。ねえ、12チームざっと出してますけれども、やっぱり気になるチームなどちょっとだけ聞かせてほしいということで、滝島さん、はい収録時点ではまだ始まってません。そうですね。はい、その時点で楽しみなチームとかありますか？楽しみなチームでもやっぱり前回のこう大会を見て一番こうすごいなって思ったのがインソムニアだったんで、そのインソムニア上げさせてもらっても大丈夫ですか？ねやっぱりその決勝戦であの隊列を出した
はい、今までそのあんまり活躍されてなかった隊列を出してあそこまで活躍させられたのはやっぱインソムニアの考えあってこそだと思うんで、はい、今回もその我々が気づいていないような、ポケモン選択を出してくれるんじゃないかなっていうのはね、この大会通してずっとこう注目していきたいなと思ってますね。あー、確かに。トンさんいかがですか？そうですね、僕個人的にはやっぱりフェンネル、まあ、やっぱり一度世界を取って、でそこからいろいろあって、去年、今年か、PGCS、すごく悔しい、思いがあったと思うんですけども、そこからどうチームを立て直して、今年のプロリーグに挑んでいくのかっていうところを、すごくね、注目して見ていきたいと思ってます。地盤の硬さといいますか、足元しっかり踏み固めてもう一度立ち上がるフェンネルと。いや、トンさん、はい、とはいえ胸にリジェクトって書いてありますけどね。やっぱり今年から、海外から、オーバーロードという、世界大会2回取ってる、とても有名な選手が入ってきて、日本の、リージョンとしてもすごく、盛り上がってきている、今、どういう変化をもたらすのかちょっと注目して、見ていきたいところですね。北田さん、気になるチームとかいますか？やっぱり新しいチームですよね。でもやっぱり e スポーツ界では大御所と言われているデトネーションフォーカスミーとか、ちょっと気にはなっちゃいますよね。わかるー。後から来てどう食い込んでくるのか。そうですね。確かに12チームに増えてますから、そうなってくると新勢力勢の活躍というところに皆さんぜひ注目していただきたいなと思っておりまして、現在グループステージが進行中です。その後2026年2月15日にプレーオフが開催、そして3月28、29日には横浜分隊で PUACL2026 ファイナルズが2日間にわたって行われる予定です。日本リーグの全試合は YouTube と Twitch の公式チャンネルで配信されていますので、ご自宅からプロチームの戦いをリアルタイムで観戦していただくことができます。で、その日本リーグ熾烈です、その先にまだ待ってます。3月に行われる国際大会 PUACL2026 ファイナルズです。アジア各地域から集まった全16チームが一堂に会してアジア王者の座をかけて戦う最高峰のオフライン決勝大会となっております。日程は3月28から29日の2日間、試合会場は神奈川、横浜分隊です。現地観戦の詳細などについては PUACL2026 の特設サイトにも今後最新情報が発信されていきますので、ぜひ PUACL2026.com も合わせてご覧ください。その選手一人一人のこうなんで細かい情報を見れるっていうのが我々キャスター陣としても嬉しいですよね。情報収集もそうですし、何よりポケモンを愛していただき、ポケモンユナイト楽しんでいただき、さらにこう選手を好きになってもらえるっていうのが僕ら目指したいところだったりもするので、そうですよね。ぜひ大会をきっかけに推しチーム、気になる選手を見つけて一緒にユナイトシーンを盛り上げていけたらと思います。さて続いてなんですが、ここでゲーム内アイテムメガ進化のライセンスアートが当たるキャンペーン、ハッシュタグラスト一文字発表させていただきます。これは難しい。どうですか？ちょっと時間取った方がいいですか？大丈夫ですか？考える時間ね。考える時間取った方がいい。大丈夫ですか？発表します。最後の一文字はカイです。もちろんですよ。これ発表される前からもうすでにもうハッシュタグ書いてあるんですよ。結構配信見てねでもう書いてある可能性ある。投稿されてんのかな？可能性ありますね。ということですんで、ぜひハッシュタグをつけてポケユナ大忘年会で応募してみてください。メガ進化のライセンスアート25名様ですねにプレゼントいたします。さあということで、もここまでいっぱいね情報系を紹介してきましたけれども、もうこれだけ紹介されたらね、僕らも遊びたくてうずうずしちゃうわけですよ。ということで、しょうがないですね。せっかくなんでみんなで遊びましょう。遊ばせてくれるんですか？1試合マルマインバレーボール。マルマインバレーボールきた。やっぱ年納めといえばマルマインバレーボールでしょ。確かにね。確かにね。楽しいゲームモードですから。初耳ですけどね、僕は。いや、マルマインを落とさないと年閉まんないから。そう。それはそうだ。そうですよ。今回は、でもじゃあここで戦うんですかってなるじゃないですか。ルール説明します。トンさん、滝島さん、北田さんで1チームです。なるほどね。我々の目の前にいるスタッフさんの中からえりすぐりの3人
と戦っていただきます。さすがに負けないよ。いやもうね世界よ世界とってるし世界やっぱ詳しいマルバイバレーボールだってもちろんやってきてますからね。もちろん最強のチームできましたね。じゃあ負けるないでいただきたい。負けることなんてない。いやそうですよ。だって得意ポケモンも結構ルカリオ強いし、はいはいでカビゴンとかもね得意だし、ここら辺マルバイバレーボール最強ポケモンなんで。じゃあ右手使っちゃダメとか言われても大丈夫。いやもうありがとうございます。嘘です。もう年を収めていただきますから、しっかりこのお三方の実力を見せつけていただけたらなと思っております。僭越ながら実況もさせていただきますので、どうぞお楽しみに。ちょっと準備に入ります。改めましてトンさん、滝島さん、北田さんチーム VS スタッフさん3名のチームで戦っていただきます。ただもちろんね、もう見てる人もそうですよ。ただ戦って終わりなんですか？そんなわけないじゃないですかということで、出演者チームが勝利したら先着25,000名様に U2 プラチナメダルプレゼント。いや言えよまずい、これまずいよ。持ってたらこれ怒られてる。いや確かに緊張感出てきてる。これ言えよまずいんじゃない？もう緊張感出てきたか。聞きましたね皆さんも。散々絶対負けるわけないと。やばい。まあないとは思うけど右手封じられても勝てるとおっしゃってましたからはいいう状態で頑張っていただきましょう。ただねスタッフさんたちはもちろん一筋縄ではいけない相手ですから、楽しんでいただけたらなと思います。それでは改めて一言ずつ意気込みをいただいてもいいですか。トンさん。はい。重たいですこの一戦。急にね現役を思い出して頑張ります。ありがとうございます。滝島さん。はい。いや僕が一番好きなルカリオがね、一番活躍できるゲームモードなんで、しっかりとそれを見せていきたいと思います。ありがとうございます。そして北田さん。世界を取った2人一緒に戦えることむちゃくちゃ光栄で、もうただただついてきます。お願いします。ありがとうございます。役割分担もね重要ですからね。準備が整ったら始めていきましょう。キャラクターピックバラしたよね。マルマインバレーボールどんなところが重要になりそうですか、滝島さん。そうですね。やっぱりこの攻める側、相手のゴールを妨害する側と、この受け手側ですよね。ボールが渡ってきた時にしっかり守る。はい。この2つが一番下になってくるんで、はい、今回僕は受け手側でわかりました。しっかり守っていこうかなと思ってます。そうこう言ってる間にマッチング画面になりましたね。スタッフさんチームがアローラライチュウ、カメックス、メガルカリオ対してバンギラス、ルカリオ、グレイシアというのがゲストチームです。いやメガルカリオにはボーンラッシュはないですからね。さあということでマルマインバレーボール2025頂上決戦、今年がいい1年だったかどうかはこの一戦の結果次第です。さあ参りましょう。レディーゴー。パープルサイドがスタッフさんチーム、まずは中央でのマルマイン、相手に突っ込んでいったのはバンギラス、使っているのはトンジジです。メガルカリオとアローラライチュウ、右側にバンギラスが2つで、おっとカメックスが入ってくる。つららばりでグリーンシャルカリオ先に1ポイント取って余裕ゲストチーム次トン GG のバンギラスの嵐のおかげでワンバウンド取ることができました。さあまたトンが前に出てきました。ただ中央のパープルサイドのカメックスですね。これルカリオ、滝島が対応しているこのカメックス、1つ打ち返してマルマインバレーボールは真ん中中央を越えます。そこにトン GG が待っている。2万5,000人がかかってんだよ。早いですね。マルマインボーールの着地地点にトン GG が構えてきた。そこには入れません。いやただ2ポイント先制されると押されているパープルサイドにも有利な時間がやってきます。さあどうだ、マルマインバレーボール空中に浮いている。その先にはダイヤモンドステージエリアが広がっています。返してきます。妨害ムードあります。カメックス足元一つ返しました。中央を越えてパープルサイド誰もいない。あっという間の攻防、最終スコア0対3、勝ったのはゲストチーム。さすがにね。これ負けてたら2万5,000人が怒ってくる。危なかった。いやおもろ、面白かったですね。おもろかったですね。これ一戦だけちょっと寂しいか。結構寂しいけど2万5,000名確定させて
もう一戦見ていい？いやもうちょっと欲しいな。完全に構成で一旦確定はしたけど、はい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 。からは、マルマインバレーボールの面白さというか、はいはい観戦のスピード感を味わった皆さんにちょっともう一戦見たいんじゃないかなとそうね。思いますんで、やってみましょうかちっともう一戦だけ見せていただきたいなと思います。スタッフチームもね、全然笑顔はありません。本気なんだよ。本気で悔しそう。それでは第2戦です。先ほど使ったポケモンはゲストチームは使えないとさせてください。なるほど。はい、それでもいけますね。大丈夫です。ありがとうございます。それでは第2戦スタートです。さて、スタッフさんチームはパープルチーム、オレンジサイドがゲストチームという形になります。オーロット、カビコン、ゲンガー、そのマルマインバレーボール環境にちゃんと強いポケモンをね、まあやっぱりこ揃えれですよてきます。ね。先ほどは後衛が2人ですかね。前衛、いわゆるアタックサイド、相手の陣地に入るのがトンさんのバンギラスでした。それに対して2名が後ろで構えているという構成だったゲストチーム。対してスタッフさん側はファイヤロー、メガルカリオ、ジュナイパーという形になります。メガルカリは外さない。メガルカリを変えてこないのか。そうですね。相手をボールの着地地点からどかす技みたいなところが強いマルマインバレーボールですが、妨害無効の技を持っているメガルが強いなどとも言われていましたが、メガルカリオの選択になります。なるほど。さて、1本取られているスタッフさんチームですが、ここで意地の1本取り返すことができるでしょうか。参ります。レディーゴー。パープルサイドがスタッフさんチーム、まずはマルマインに触れたのはスタッフチームです。着地地点にははい、大丈夫よ。滝島カビゴンが待っていました。北田のウッドハンマーと、ただ奥での工作になりました。マルマインが一つ返します。相手攻めてないよラストターンを使ってファイアローが一つ機動力高めていきます。やばい、でも俺落ち着いて後ろからカビゴンがボールを返しましてオーケー。オーロット、タブンネ、北田が相手の注目を買っていたところでした。ダダさん。はい。攻めがいないからな。目の前のそうね、攻めないと敵か勝てないよね。着地地点かどちらを見るかというところ、言葉で煽っていくゲストチーム。ここですか、攻めさ側。あ2点目、着地地点はどうだ。なるほどなんとかファイアローが返しました。守ってるだけじゃ勝てねえぞ。あれんぞ。着地地点に滝島が待っている。いなくない？いゲストなくない？いチームのなくない？フロントラインがずっと高い。上からあー空を飛ぶ、なるほどね返した。相手の強力なディフェンスタイプが前にいるのであれば、上から空を飛ぶで着地地点には入っていこうというファイアローです。ジュナイパーが一つ返します。ラリーは続いている。いや、ただ相手の懐で暴れているのゲンガーで点を取ってみせました。これで逆転。いい攻め側強いぞ。一掃した状態で文句なしの得点です。さあマッチポイントゲストチーム。さあどうでしょう。滝島のカビゴンが返し、2機が一気に KO。戻ってこられるか。ファイアロー着地でマルマインを返します。待ってますよ。 2025年いろんなことがありました。ゲストチームも選手を引退しストリーマーになった人もいました。激動の2025年いい年だったと締めくくることができました。最終スコア0対3、勝ったのはゲストチーム。いや、ナイス。気持ちいいね。いやー、さすがにね。でこれもだからコツが分かってれば、戦術を持って制することができるってことですね。そうですね。どうでしたか。それぞれ感想を振り返っていきたいと思いますけれども、トンさいやまずは勝って一安心。負けたらもう僕ユナイト界隈で生きていけなくなってたんでいや良かったです本当に。ん、プレッシャーもねあったと思いますけれども、マルマインバレーボール自体はどうでしたか。いや非常に面白いですねやっぱ。まあやっぱいかにディフェンダーをどう攻略していくかっていうのが肝だと思っていて、まあそこをしっかりと攻略できたのが今回勝てた要因なのかなと思います。滝島さんいかがでしたか。そうですね、僕はちょっと今回守り側やってたんですけど、ちょっとお相手さんちょっと攻めに全く来なかったのでずっと暇な時間を過ごしてましたね。なんでちょっと今後マルマインバレーボール攻略動画も作っていこうかなと皆さんにちゃんと知ってもらえるように思います。ありがとうございました。ありがとうございました。フロントラインずっと高かったもんな。さあそして北田さんです。いや良かったですね。やっぱちゃんと攻めと守りに分かれてて、もう共闘感がすごかったです。もうすごい後ろは任せたぞ。むちゃくちゃもうね、もう後ろには滝島だぞ。非常に頼りになりました。トンがいて、そう何でもよかった。そう最強。いやでもオーロットがねめちゃくちゃこうハンマーバンってすごい気持ちよかった。
よかったね。ありがとうございます。ということで、マルマインバレーボール2025チャンピオンはゲストチーム。無事ゲストチーム勝利しましたので、25,000名宛てのミュウツープラチナメダルプレゼントさせていただきます。でプレゼントコード、ギフトコード発表します。 MARUMINE25 マルマイン25マルマイン25です。ここ出してますんでね、はい、ぜひ25,000名、はい、ぜひプレゼント受け取ってください。そしてここでお知らせあります。私からもちろんマルマインバレーボールに関連するお知らせです。重大発表。何ですか？マルマインバレーボール大会12月開催予定。まさかの何それ日本一のマルマインバレーボールマスターを決める戦いが間もなく始まります。本当に我こそはマルマインバレーボールマスターだというあなた、お待たせしました。エントリーお待ちしております。エントリー情報、日程は順次公式 SNS で発表していきます。ぜひお友達とチームを作って続報お待ちください。うわすごい。そうですよ。本当に解説動画が必要になってくるじゃないですか。これが新たな時代の幕開けです。そうなんですね。ということで以上対戦会コーナーでした。ありがとうございました。ということでお届けしてきました特別番組ポケモンユナイト2025振り返り大忘年会、そろそろお別れのお時間です。いや今年1年日々のランクマッチとかイベント大会、たくさんの方にポケモンユナイト楽しんでいただきました。遊んでいただきました。改めて本当にありがとうございます。最後に2つお知らせがあります。まず1つ目は新しいバトルパスのお知らせです。バトルパス36グレイシアミラクルスタイルめっちゃ可愛いよね。かわいいこれ。めっちゃ可愛いですね。12月4日からスタートします。今回は年末スペシャルということで特別にいつもより豪華。何ですか？いつもより豪華って知りたい？知りたい。どういうことなんですか？お願いしてお願いして。どういうこと？どれぐらい豪華なんですか？教えてくださいよ。ありがとうございます。寝れなくなっちゃいますよこのままでは。全技に専用のエフェクトがついているミラクルスタイルグレイシアのホロウェアがもらえます。すごい。全技専用エフェクトです。全技専用エフェクト。全技、つららばりからフリーズドライから何までに専用エフェクトついてる。今までだとねプライズマシーンでこう技のエフェクトをゲットできるっていうのはありましたけど、それが最初からついてきてるような感覚なんですかね。そういうことなんですか。聞いてます？そういうことらしい。そういうことらしい。嬉しい。パンさんどうです？いや最初からついてるって超お得じゃないですかこれ。ね。だからよりこう、年末ですからね、皆さん年末年始楽しんでいただけたらなと思っております。全ミッションをこなしながら本州のコンプリートを目指してみてください。そして2つ目、プライズマシーンのお知らせです。12月4日からニンフィアスイートスタイルがプライズマシーンに登場。これも可愛い。何これ？めっちゃ可愛い。めちゃくちゃ可愛いですね。これすごいですね。北野さんどうです？いやもう可愛いとしか言いようがなくてびっくりしちゃうね。びっくりしちゃうほど可愛いね。やっぱユナイトの魅力といえばやっぱホロウェアだと思うんでね。そうなんですよ。ここでしか見られない姿たくさん見られるのがユナイトの魅力だと思うんでね。いやこういうのがいっぱい出てくると嬉しいですよね。確かに WCS とかでも他部門、カード部門とかゲーム部門、5部門のそのファンの皆さんが見た時とかにも可愛いっていうリアクション結構つきますよね。ありますよね。でさらに同じタイミングで最大100回無料プライズマシーンチャンスも同時開催となります。100回無料。大盤振る舞いすみません。振る舞いですよ。すごいよ。だから大忘年会ですから。そうですね。今年1年お疲れ様でしたっていうのと来年もよろしくお願いしますも込めての大盤振る舞いでございますので、ぜひチャレンジしてみてください。ということでここまでたくさんいろんなことを話してきました。皆さん本当に今日はありがとうございました。ありがとうございました。最後に一人ずつ視聴者の皆さんへメッセージをいただきたいと思います。まずは多分ね北田さん。はい。こうやって皆さんの前に出てくるのは非常に緊張したんですけど、お三方のね温かい、特に滝島先輩はもう、先輩そんなことないですよ。いろいろね助け合って、はい、
これからもポケモンユナイトどんどん盛り上がっていきますのでよろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。最速攻略の絆続いて滝島さんです。はい、やっぱりそのマップの変更であったりとかランクマッチの変更っていう本当に僕ポケモンユナイトをめちゃめちゃ楽しんでる一ユーザーとして、いますので、今回この変更がどう影響してくるのかなっていうのは今からもうめちゃめちゃワクワクして止まりません。そうですね。はい、なんで12月は、とにかくポケモンユナイト一緒に、皆さんと一緒にね楽しんでいけたらなと思っております。ありがとうございます。滝島さんもありがとうございました。そして最後にポン GG さんです。はい。12月、ここまでね大きくアップデートするっていうのはもうユナイト史上初と、言ってもいいと思います。最高のちょっと年末になりそうだなと思いながら、すごくワクワクしてはいるんですが、やはり僕としてはやっぱ競技シーン、来年のね3月28日から9日で、アジアチャンピオンがもう一個決まるという、やっぱここはね、ワクワクしながら、楽しみに見ていきたいと思います。ありがとうございます。ワクワクが目白押しですね。さあということで今後の大会やイベントの情報はポケモンユナイト公式サイト、そして公式 YouTube、公式 X アカウントで配信していきます。ぜひチャンネル登録フォローをお願いいたします。ということで本当にお別れのお時間です。最後までご視聴いただきありがとうございました。2026年もポケモンユナイトと一緒にたくさんのバトルとたくさんの思い出を作っていきましょう。それでは皆さん良いお年を。バレー選手としてバレー選手として新たに構成出しちゃった。かつてのっていう棚開いてくるかもしれない俺たち。配信あんの？配信やるし、配信か。そこまで大きくなると思うんだったね。ねえ。ちょっと出たいな。ありがとうございました。ありがとうございました。お疲れ様でした。